皆さんどうもこんにちは、ピアニストの角野隼人です。ポーランド国立放送交響楽団の来日ツアーに参加させていただきます。指揮はマエストロマリン・オルソップ、そして曲は、僕はショパンのピアノコンチェルト1番を演奏させていただきます。まあ、この曲はですね、もはや説明不要の名曲ですけれども、ショパンの若い頃の作品でして、本当にもう1楽章から3楽章まで美しいメロディーが随所に散りばめられている本当に綺麗な作品ですね。で、まあ、僕としてもこのショパンの曲を、ショパンコンチェルト1番をポーランドのオーケストラと、そしてマリン・オルソップさんと共演できるというのは本当にありがたい機会ですので、一緒にツアーを回れることを本当に楽しみにしています。9月12日月曜日、愛知県芸術劇場にてお待ちしております。